はい、こんにちは、勝間貴之です。最後の1個回、もう1個しかなかったのかな。最後の1個、これさっきの動画の続きなんだけど、さっきはこのバグケバブっていう串を食べようとして食べた、一応食べた全部は食えないけど食べたは食べた。まあ動画見てください。タガメサイダー、これね、冷やしてください、大変美味しくお飲みいただけますって書いてあるので、一応ここで開けるけど、あ、違うよ、あそこに1個売れてる。ん、ほら、本当だ。でもさっきから通る人見るもんね。そうなんだよね、何気に。なんか中野ブロードウェイに来る人はみんなそういうなんかちょっと変わった、え、冷たいよ。嘘、飲めってことじゃん。そうだよ、さっき俺冷たって言ったじゃん。うん、だってこれ自販機だもんね、普通に。これってね、もらっちゃダメなのかな。まあ、ただの缶でも買ってるからね。うん、別にいいやつでしょ。ペットって書いてある。使わないでしょ、それは。え、いる、いらないよ。いらないよね、だって虫が入ってる自販機に入ってたんだもん。え、じゃあ飲むわ。なんかさっきね、無理すぎてドデカミン買ったの。そしたら香料が強くて、あのね、味がね、すぐ消えた、虫の味。だ、ちなみにドデカミンは原材料名こんなにいろいろなんか入ってる。この甘味料アセスルファムとかもやばいからね、みんな。発がん性物質だから、確かアスパルテームが発がん性物質は。でもこれもやばいよね。うんうんって言って返事しないと分かんない。まあいいや。で、タガメサイダー、これ特許です。特許取得済み。すごいじゃん。カオル昆虫、はい、原材料見てみましょう。糖類かっこ加糖ブドウ糖液と国内製造、すごい、国内製造と砂糖、タガメエキスかっこ砂糖と塩漬け台湾タガメ、あと炭酸。すごいね、そこまで親切に。これかなり親切だよ、やっぱ特許取得してるだけある。 ね、これは正直ドリンクとしてはいいものだよね、うん、なんかあのこういうちょっとやばいやつより賞味期限はですね、2021年4月1日まで。虫より持つね虫だって年内だった。はい、タガメエキスが入っています。アレルギーをお持ちの方はお飲みにならない。エネルギー41キロカロリー。これ 何グラム入ってるのこれ。200ミリリットル。これ1本で82キロカロリー。炭水化物20グラム。いただきましょう。おお。香る昆虫だからね。え？嗅いでみ？マジ全然しないから。え、何？もうさっきので狂ってるよ最悪。え、全然しないじゃん、いい匂いじゃん。え、全然し普通じゃん、昆虫の匂いはしないでしょ。昆虫嗅いだことないもん。嗅ぐじゃん、なんかメロンみたい。あ、そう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 。これはすごくうまい。ごめん、冗談抜きで全然タガメの味しないよ。タガメ食べたことないじゃん。でもさっきの虫食べてるから、あれと近いんでしょ、どうせえ、これは妻が飲んだ方が面白いって。絵面的につまんないもん。じゃあマジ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 、じゃあ本当に飲める、絶対飲めないってことはない。全然香らないから、ちょっと後ろ姿でじゃあこれでちょっとでもなんか虫っぽい感じしたらもうこのままグーパンするよ。あ、いいよいいよ。普通に炭酸ジュースでしょ。わかんないよ、もうなんか虫っぽくはなくない。わかんないって、虫食べたことないもん。もうもうやだやだ、もうイメージがやだもん。
でも飲んだねちゃんと。え、そんなグーパンチするほどじゃないでしょ、うん、普通に甘いさ。もうダメ、もうイメージでしょ。それはもう頭がもう虫のジュース飲んでると思ってるから0.3% だからエキス。これはむしろこれで飲みたい。うん、これはうまいけどな。全然甘いし。うん。もう慣れたんじゃない虫に。いや無理だよ。やめて。その2度目のフリやめて。食わないから。絶対食わないから。あの風味だけはもうマジで無理だから。夜布団のところ置いとく。いやマジぶっちこ本当にピー入れなきゃ今のやらないからやらないでね。だからそうだよ、そうだよ、自分がやったことだね。帰ってくるからね。明日は我が身だからやめな。いや無理だよ私は。いや俺も無理だから。もう家出てく。いや俺もだから発狂するから。虫系のドッキリやったら。 ちなみに今お腹がタプタプで炭酸が入らないだけで普通に飲める。これは間違いない。ドデカミ飲んじゃったし、ね、そう結構飲んじゃった。まあ美味しく終われたってよかった、うん、このタガメサイズで580円はちょっと高い、うん、ちょっと無理だわ。200円だったら普通に買ってもいいぐらい。なんか健康にいいかどうかは分かんないからちょっと微妙だけど。もう早く飲み物買いたい。これ飲めない。やだよ、虫食べた後に飲んだやつじゃん。俺の飲んだドデカミンも嫌がってる。まあいいや、じゃあ終わりにしよう。タガメサイダーは美味しい。他のは興味あったら中野ブロードウェイにありますのでぜひ。それではまた明日飲む。120円であんま飲みたいものないから買ったことないコナンサイダー。今これなのかな。これ良くない結構、うん、一度は買ってみたかったけどずっと買わなかったから。しんいち、あ、しんいちじゃない、キット。あ、違う、はずきか。あれだ、ホルシャンでしょ。え、違う、服部平次、うん、めっちゃかっこいいじゃん。何、隣にももうちょっといてくれるんだね、それね。めっちゃかっこいいじゃん、このサイダー缶。めっちゃいいじゃん、ね。昔ね、仮面ライダーサイダーとかウルトラマンサイダーとかね、あったのよ。うん、取っとけばよかった、全部。これ欲しくなるね。ね、だってコナンとキッドとかめっちゃ俺いいと思うんだけど、これ、うん、超欲しい。あ、博士じゃなくてよかったね。うん、アイちゃんでもいいけど。いやちょっとね、タガメサイダー今俺全部飲み切ったけど、やっぱ変な風味する、一気飲みすると。下の方に沈殿してたのかもしれない俺。何そのサイダー、飲まなきゃよかったと思って。ああ、だって絶対さ、あそこの中にも虫のかけら入ってたと思うよ。どこの中、タガメサイダーの中に。入ってねえよ、入ってないから。デカビタも絶対飲みたくないもん。絶対入ってるから。俺が口つけたやつ。そう、入ってねえよ。